こんにちは、ミロクです。今回はですね、ココさんにおやつをあげようと思います。実家の母が作ったですね、手作りのおやつでございます。実家の仕送りシリーズでまた撮ろうかなと思ったんですけど、すいません、ちょっと今回はね、撮ってないんですよ。ちょっと都合が悪くって、人間用の仕送りの撮影はできなかったので、ちょっとココちゃんのおやつ食べてるところだけね、映そうかなと思います。お母さん、いつもありがとう、いただいております。わあ、すごい美味しそう。どうしよう、これ多分火で炙った方が美味しいよな。ちょっと待って、こちゃんよだれすごい。ちょっと待ってよ。わかったちょっとだけ、これなんか、これね、お肉焼いただけってことなんですけど、これちょっと多分温めた方が美味しいと思うから、ちょっと温めるね、ここちゃん。ちょっと待っとって、ごめんね。このちょっとぬくめるだけでもね、だいぶ違うからね。いいかな、熱いかな。あ、ちょっと熱い、ちょっと熱いわ。ちょっと待ってな。うん、もういける。はい、どうぞ。おいしい。おいしいね。ちょっとココちゃん、カメラに近いな。ちょっとピントが合わない。待ってよ。うわ、ちょうどいいわこれ。もうちょっと下がれる、ココちゃん。もうちょっと下がりましょうか。はい、後ろに。そうです。はい、そこで。待てよ。ココちゃん。じゃあちょっとカメラがこれ以上。じゃ待てよ。ちょっと大きいね。はい。大きいまま食べてみる。はい。まだあるよ。よし。はい、これが最後です、ココさん。これ最後。よし、はい、ごちそうさまでした。もうない。美味しかったね。ごちそうさまでした。お母さん、ありがとう。ごちそうさまでした。はい、終わり。